かな。下品下品。皆さんこんばんは。なんか知らないですけど、ホストになりました。ショートです。
ない。お、AI がいなくなった。これで動き見れるでいいんじゃないですか。誰がおかしいか。ラッキー、デーレラッキーだったな。
一番前。今試験。負けた。コンマ4秒か。3周目試験で2秒ってなくらい。まあ、すごい。ジャマイカに吹っ飛ばされてVTR はアグレッシブでいけるんですけど、この R7 は無理でした。もうちょっと煮詰めてみよう。危なっ。うわ、最悪。うわ、ここの楽しさ教えてください。あれ、聞こえてます？聞こえてますよ。はいはいはい。さっきね、8時台かな、なんか日本人いたけど、なんかテレビの音をやったら拾っててうるさかったん。うん、サンマの声が聞こえたで、もうサンマ御殿かよと思って。うん、生活音だと漏れ、うん、だだもん。サンマ御殿聞こえるよって言ったら、なんか静かになってました。うん、な、誰だって、ホリホリって書いてあった。おう。
平さんよくそこで抜けれるな。いや、全然いけますね。僕怖くて。のぞき9。怖い、後ろ、あ、あれ、来た。うわ。今ね、僕の後ろから来たんですよ、そいつ。あ、そうなんですか。何こいつ。うわ、とっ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 と、いフた。ランス人今当ててきやがった。譲ったよ。よいっと。しもた、セッティングが、ここ、一段上げなあかんのやった。あかん、最高速330キロしか多分出ない。ほう、それは結構ロール。あ、でも追いつくぞ。前のやつ、しくったな、高速コーナーで。バイバイキーン。抜けた。お、ジャマイカまで追いつきそうだ。そう、あダーのト時走は。ってるもん。ダート走ってたら、そら追いつくよ。でも怖いな。おお、フランスターキみたいなスピードで。はい、ジャマイカとこ。さいならーや。アホやな、あいつら。フランス、ほんと、むちゃくちゃだよ。なんで道の真ん中にカラーコーンが起こってんだああ、そよ。れフランスが飛ばしたやつです。ジャマイカじゃねえ。ブラジル。ジャマイカ、かわいそうだったな。フランス人にトツ食らってた。うん、ちゃんと曲がれるスピードだったのに。あれはかわいそう。アグレッシブのブレーキが一速からが急激に効くんだよな。うわー、爆走した。なんだ今のは。お、でも3秒だな、後ろ。1速まで落としちゃった。2個目の試験何速で回ってます？2個目の試験1速っすよ。ああ、やっぱ1速か。僕2速で行ったりするんですけど、ああ、多分余裕あれば2速でいけると思うんですけど。ちょっと怖いんですよ。なんだってね、ブレーキングポイントが定まってないんで。ああ、今日は平和だ。昨日は本当クソデーだったからな。昨日はひどかったですね。おっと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 。危ない危ない。ああ、バイク踏んづけちゃったよ、クソ。オフランスの。フランスはエースや、別に。オフランスがこけて散ったバイクに乗っかっちゃったんですよ。邪魔くせえな、もう。こけた後も俺の邪魔をするみたいな。はい、ちゃんと一周できたぞ、転ばずに。最終コーナー、S 字っぽくなってるところ、何速で曲がったの？ 2 ですか？最終はね、ちょっとね、変速っすね。もうかなり手前から僕落としちゃいます。怖いんで。変に膨らむんで。多分2だと思います。なるほど。俺の CDR があそこは直もう、立である。立ち上がりを重視ですね。進入で膨らんじゃうともうダメなんで。
あそこはもう侵入で膨らむと、もう遠赤の餌食なんですよ、外側の。それからちょっと僕は下手くそだな。ヒートが330は出るか。自分まで331でした。あ、な、同じぐらいっす。でもそれぐらいなんで、なんかね、1段上げると336ぐらいまで行った時が1回だけあったんですけど、ただ それだと多分デメリットがあるんですよね、普通のコースだと。伸び悪くなっちゃう、うん、なるくなるっていうか、例えばニュールの坂とかあれ失速するような感じになっちゃうんで、5速でニュールの坂を326っすかね。ああ、そうですね、最高でそれぐらいですね。悪いときでも323ぐらいは出る設定なんで。おー、なんだなんだなんだ、全然止まれないよ。踏んだり蹴ったりだ。さっさとこのレース終わりたい。誰か早くゴールしてくれ。なあ、僕は頑張ります。お願いします。やっぱりおもんないな。な、結局もう転んだら終わりなんですよ、ここ。そうですね、レースっていうかタイムアタックコースですよ。実際レースでそんなガチでバトルなんかできないですよ、こんなとこ。後ろ早いなぁ。1秒ぐらい詰められた。安全運転してたら1秒詰められた。おーおーおー、暴れる暴れる。フランスのやつ心折れて走んのやめてる。5位に浮上。いや、やっぱアクセルアグレッシブ難しいな。ああ、4分切れへんし、2秒だよ。全然ダメ。4分切る人はもう早いんですよ。僕は安全運転なんで。もう多分4分は切れないですね。京さんは切りましたね、4分。本当に、うん、すごいな。得意なんですよ、多分。僕はなんか、もう今安全運転になっちゃう、どうしても。怖くて。2個目の試験が特にダメだなぁ。行けるときはスッて行けるんですよ。2個目の試験員ね、今2周目もやっぱローで行きましたけど、僕もずっとローです。落としちゃうんですよ、無理ってなって。2で行くのは結構厳しいかな。でもそこぐらいしか詰めるとこないんすよ。今の週も2周目イギリス人2周目1秒ぐらいグッて詰まったんすよ、多分その2個目の試験だと思うんですよ。そこの区間で、あの、かなり詰まったんで。なるほど。あそこをだからいかに高速で抜けれるかっていう。イギリス人うまかったなよ。普通に走れる人なんですかね。だと思います。マカオ走りたい。一か八かではないと思います。岡山、やめようよ。よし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 。
モンツァ走るぐらいだったら、ニュール走るぐらい。なんでモンツァに入れるのかなと思って、やめようよと思って。CBR を試し中。でも通常か、イギリス人。それがちょっと残念。走る前のコース選びから駆け引きが始まってる。そうそう。もう僕、イモラが嫌いな理由はもうただ一つ、ショートカットバカがいるから。ああ、もうあれはもうほっといていいっすよ、もう。いや、もう不愉快っすもん。抜いたやつをがまた後ろからショートカットで抜いて邪魔してくるって言って、目障りだなーって言って。そら、Kさんみたいなのが前走ってたらね、全然参考になるんですけど。いやいやいや、だからどうせショートカットするようなやつって、もなんか普段が遅いから、どうせ追いつくじゃないですか。いや、もうあの、フラフラされるだけで嫌なんですよ、僕、前は。あ、まあ、それは間違いない。どっちってなる。うん、ブレーキでちょっと後ろから小突いて、外に放り出す。もうね、本当に僕が機嫌悪いとき、本当そうしてますよ。うん、もう転んどけっつって。まあ、そんなね、堂々とショートカットするようなやつなんで、別にそれぐらいやったっていいんじゃねって思っちゃうんですけどね。まあ、レースなんないですからね。そうなのよ。ショートカットして前に出たら、後ろに戻らないとダメなんですよ、本当のレースなら。ポジションを戻さないと。ペナルティ云々じゃないんだよっつって、あの強制的に止まれっつって。いやー、このゲームがぬるくてよかったね。上手で GT スポーツみたいな感じだったら多分無理ですよね。無理ですね。ペナルティでアクセルあるからね。マルケンな。さあ、1コーナーがカオスになりませんので、まあ、ゆっくり行こう。よし、ちょっとトラコンをミディアムで頑張ってみるか。なんだこいつら。もう早速イギリス人は。でしょ？いいでしょ？危ねでもノーマルっすよね。うん、ノーマル走れる。ノーマルっすよ。あ、やべやべ、なんか変なラインに入っちゃった。ちょっと言い過ぎましたね。なんか膨らめなかった。早いなぁ。危ない危ない。追いついた。ここも追いついた。うわぁ、密度燃え。無理だった。ごめん。ちょっとね、今膨らむと思ったから。あれはしゃあないですね。あー、イギリス人に当たった。ちくしょう。ていうか、イタリア人、おい、ショートカットしてんじゃねえよ、ジジイ。いや、今のやっちまった。イギリス人とやっちまった。かなり戻されましたね。おい、ジュジュ邪魔。なんだよ、もうジュジュ邪魔だっておめえ。あー、飛んだ。最悪。あ、やっぱミディアムはきついなあ。ミディアムじゃねえや、中か。やっちゃったよ。
やっぱ飛ぶんだよな、あそこで。ちくしょう、一周目のあの道止め良かったな。あれは良かった。うん。あれは動画に残している。さあ、頑張ろう、3周目。ちょ、押せ押せ。ブラジル押せよ、曲がんの、ちょっと。追いついた。びっくりしたな。追いついた。ちょ、あれね、前のブラジルが遅くて渋滞してるんですよ。あ、やりや。やっぱりなぁと思って。アウトから行ったけど、多分こいつ膨らむやろうなと思った、本当に。抑えてやんよ。じいじ、なんだけあいつショートカットするんや。クソだな。またあったのお風呂ですよ。なるほど、フロント動いちゃう。全然開けてねえのに。ジジのせいでラインが狂った。スピードじゃ曲がれねえだろう。イタリア人のジジがゴミすぎた。あのショートカットバーが。ああ。おお。届かなかった。届かんかった。届かなかったけど、タイム差は圧倒的だと思う。いやー、もう最後の最後にジャマイカの壁が。邪魔くさいジジをもってしても、多分ファステストはもらえたと思う。おお。コンマでしょ、コンマ4秒でしょ。ジジがいなかったら多分49秒だ。あ、そうなんですね。うん、こいつがもう邪魔すぎたのよ。すんごい、だって芝生走ってコーナー曲がってくるんだもん。ああ、それはどうしよう、うん、危ねえよこいつと思って。あの最初のなんていうの、左右のあのなんていうの、下りのヘアピンの前の左右あるじゃないですか。なんて言えばいいかな、あの下ってく、下ってってあの右ヘアピンのある手前のコーナー、うん、あそこは僕結構得意っすね。あと登った後のあの K さんとあのクロスラインっていうかあの三つどもえになったとこ、はいはい、あそこも得意っすね。あそこの左右も。ああ、はいはい。もう2票になるだけだから入れなかった。うー、マカオだ。なるマカオ入れときます。あかん、負ける。負けた。
ここはあかんって、ショートカットバカがおったら、こんな試験まみれのコース走れへんって。ああ、もう嫌だ。多分憂鬱になる、ここは。ああ、アルファタウリ号で行こう。うわ、俺ら以外ノーマルとアシストとかも。ダメだこりゃ。ダメだこりゃ。ファイヤーブレード。K さんのは719なんすね。何かがかな、違うんだそうね。な。なんかつけてないかな。うん、あると思います。まあ、優先すべきは僕はパワーっすけどね。まあ、パワーあった方がいいですね。あと、ホイールも若干僕は優先しちゃいますね。できればっていうか。あ、ホイールは買えますね。うん。とりあえず、ステージ1はクリアしたいなっていう。ステージ2はいいけどっていう。俺何したっけかな。あ、でもパワーは極力確保してたような気がするんですけど、違ったかな。僕、犠牲はいつもブレーキっすよ。ブなんとレーかキか。止まれるやろっていう感じ。いや、ブレーキはつけといた方がいいっすっ そう、本当ならつけたいんですよ。一番優先すべき事項なんですけど、このゲームに関してはどうしても 失う、要するに失う率ですかね。そのブレーキで失うあれと、加速で失う。どっちってなったら加速の方が圧倒的に多いんですよ。残念なことにこのように。この変なウィリの。ほら、ショートカットするし。誰よ。正規のルート走ってんのに。遅え 遅え なんやってこいつ。イギリス人、ショートカットしてくんなよ。のこのこじゃクッパには勝てねえ。イギリス人にちょっとお灸据えたった。ほう、マレーシア助けちゃった。こうだぞって言って。とにかくダート入って前出るなよなと思って。それで引っ掛けるとか、ほんとセンスねえ。危ない、こけるかと思った。危ねえ、マレーシアの突に食らいかけた。お、K さんの後ろまで来た。後ろが竹さん。うん。あれ、ってか、いつの間に前後入れ替わったんだ。いつの間にって僕、すっぱな最下位でしたよ。あ、マジっすか。うん。遅いやつに突かましちゃった。突かましたらかなり戻されて。
わあ、マジああ。で。やってもうた。ああ、インカットしちゃった。すげえ、3秒もついた。追いつかなかったな、1位に。なんや、ショートバットバカが多分かわしたあ、ショートカットバカでした1位は。あ、かわしてねえコンマ1負けたマジですか。うん、でもいいや、全然。だいぶ減った。うん、だいぶ減った。イギリス人こうだぞって言って。でも早いな、1位。23秒台な。イギリス人も折れた。おお、抜けた。もう今、黄砂か花粉かなんか知んないですけど、むっちゃ目が痛くて。昼間勝手に涙が出てくる。そうなんですね。ひどいなと思って。スーパースポーツになってら、ブラックバードブラバディ何選んでる。はやぶさとか選んでるし。え、じゃあもう川崎出そう。いいと思いますよ。嘘嘘、同じバイクだ、これだ。ブラバ。目が痛い。初めてそうだ、こっちの土地に来たときに、うん、こう黄砂でえらい目にあったな。な、本当この時期本当に泥っすよ。うん、そうですね。こっから西の地域はみんなこんな感じっすよ。ああ、うん、届いちゃうんですよ。この時期はもう洗車するのがアホくさーってなって。あ、確かに、うん、
Oh, wow. AI さん、怖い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 。AI に突っ込んだ。ああ、ウィリーした、最悪。二度ゴケしちゃったやん。マジっすか。ウィリーしちゃった。アンチウィリー聞かしてるはずなのに、なぜ。よし、頑張るぞ。敵は AI。敵は AI。僕 AI なんかぶっちゃけほんと嫌いっすわ。止まるね。止まるね。ちょっと突っ込みすぎた。遅え AI。AI 何が嫌って絶対にイン締めてくるもん。避けるっつーのを知らないですからね。避けるっていうか強引なんすよ、うん、で AI はアウトからかわした方が安全っていうのはいつしか気づいたんすよ。二つ目の看板を取っ払っちゃった。無理でした。でもうまかった今のは。ん？やっぱ竹さんだったか。そらそうっすよ、試験で K さんを抜けるなって。あー危ねえ、やっちゃったやっちゃったやっちゃった。ブレーキで超暴れるブラバ。あーダメだ、全然曲がるスピードが違うわ。そらーねこっちは中身はね999と同じぐらいだから。頑張ってんだけどな俺。それは頑張ってると思いますよ。はい、つかなかった。うまいな前の人。普通に早かったっすよ。はやぶさか、なんでだ。ハヤブサとね、GTR は別格なんだな。くそー、新型ハヤブサをブラバで食いたかったな。あれってどこの国旗だったっけ？南米っぽいんだけど。どこでしょうね。
南米っぽくないですか、これ。XD さん。どっかで見たことあるんだけどな。入れときました。おああ、出4す。票になった。5になった。 AI さえ消えればな。コースが微妙、コー微スが妙。微妙。岡山だ。岡山なら戦えるかな。ただな、ここは低速重視だからな。アクセルで飛んじゃいそうなのが怖いんだけどな。さあ、どうすかな、また。アグレッシブ練習するかな。いやー、ここはやめた方が 低速コーナー多いとか、ほんとやめた方がいいっすよ。あ、そうだね。アンチウィリー、アンチウィリーを、僕はなんとか中で頑張ってます。今までがローでしたね。ああ、やっぱそうだ。そらポンポン上がるわ。中でなんとかなるんですよ。よく言えばこうでもいいかなと思うんですけど、それはあまりにもちょっとなと思って。かなり引っかかるところが出てくるんですよ。